バタバタ。こんばんは。リップ塗りながらこんばんはとか言ってしまう。やっほー。うん。オッケー。どうも。髪下ろそう。やあ。聞いてほしい話が早速あるや。ちょっと待ってね。髪の毛まとめてからするね。本日の聞いてほしい話あるんですよ、みんなに。もうね、びっくりびっくりニュース。今日は道を歩いてた時にポニーテールをしてるゴムがパーンって取れて、ほどけて、弾けてどっか消えてって、こちらマスクの紐で応急処置としてポニーテールをしていました。そう、今日使ってたやつがさ、あのビニール製のヘアゴムで、そうビニール製だったんですよ。そしたら多分太陽の熱にやられたのか、髪の太さにやられたのか分かんないけど、パーンってなって、マスクのたまたま持ってたマスクの替えのこの耳のところで、しかもさ伸びないタイプだったのあんまり、ね、だから急遽このヘアクリップを買って一日過ごしてました。そうなんですよ、びっくりした。なんかね、ふって急に頭皮の締め付けがふってなったんよ。なんだと思ったらヘアゴム取れてた。ポニーテールの髪が飛んでった。それはさすがにやばいね、毛穴からいっちゃってるね、そりゃ。でさ、今さテープをさ、テープ、あのなんかパッケージとかについてるテープを剥がしてさ、ピョンってどっかに飛んでったんですよ。今たった今どっかについてるかもしんない。顔じゃないよね。こういう時怖くないですか？手に持ってたゴミとかが急にパッていってどこについてるか分かんない時、服とかについとったらさどうしようとか思うし、どこ行ったんだろうか。一体ぬいぐるみついてないよね。どっか行っちゃいました。怖い。どこへ？いつか出てくるかな、出てくるかな。うん、なんかさ恥ずかしいじゃん、たまにあるじゃん、気づかないうちになんか顔とかについてるとき。やだなやだな、困ったな。あ、最悪。見てリップがついてる。もうダメや今日、なんか何もかもがダメやな。リップがついてる。え、コンタクトあるある。最近私が2日前ぐらいにやらかしたのが、コンタクトの蓋をピッて開けた瞬間にピョーンってそのバネで勢い飛んでってどっか消えてった。え、やばい。私なのに、これはサヤンにタンプレでもらった大事なシナモンくんだよ。え、どこ行ったんだろうテープ。怖いな、恐ろしいわ。顔ついてますか？ついてないよね。ないですよね。はい。そっきがいい。君がいい、君がいい、君がいいなんて。ギフト読んでないね私。福ちゃんお疲れ、ここ。フラペチーノさんシャボン玉、いっちゃん来い。お疲れ。ジンライさんお疲れ、クロさんお疲れ、西さんお疲れ、いっちゃんりょうと、水鉄砲と、シャボン玉、クックさんアイス、安部さんお疲れ、ジョナラゴさんバラ、スケモンさんバラ、ありがとう。何も出てない？本当？本当ですか？ちょっとさ、一瞬止めていい？スマホの画面明るくしていいですか？ちょっと暗く、自分の、みんなには一切関係ないんですけど、自分のさ、見てる画面の、あの、明るさをちょっと、あげたいので一瞬止まります。すいません。はい。ただいま。
一瞬で帰ってきました。今日も一日お疲れ様でした。また明日会いましょう。お断りです。うん、結婚してギフトお断りです。また明日会いましょうに対してのお断りではなくて、結婚してに対してのお断りね。お疲れ、おみかんさん、ラブレター。陣内さん、かわいい、ありがとう。今日は黒。今日めっちゃ欲しい服あったけどね、服買ってもきっと着る機会ないなと思って買わんかった。買わなかったよ。今日はショッピングに行ったんですけど、なんかセールしてて、夏のセールなのかな、 50% とか 70% オフだったんよね。クーラさん、りょう、ありがとう。ヤンマガウェーブね、ギリですね。今5位だから。無料の方は5人までなんですよ。で、オキさんとリコちゃんかな、無料の、有料で入ってるメンバーが除外になるよね、覗かれて、覗かれるから3位、今3位だけど、次今公開されてるココアさん、今週ココアさんで、次とかマイキューさんもまだなんですよ。マイキューさんとかユミリンさんとかがまだで、サヤン、サヤンはどう、今サヤン先週か、サヤンのもまだ加算されてないから、サヤン、ココアさん、そうだから、サヤン、ココアさん、マイキューさんがどうなるかとか、まだ他にもいるんよね。他マヒナさんとかシミサラがまだ出てない、ノアピとかも出てないから、そう、そこが有料の方で入ってたらまた変わるんですよ。そうなの、だからメンバー次第なんだよね。9月に決まるからね。9月までだから、そう、有料が7人で無料が5人なんですよ。パンちゃんが入っててめちゃめちゃ嬉しい。パンちゃん、スプバンテさん、ありがとう。クロさん、水鉄砲、ありがとうね。そうなんよ、なんかね、難しいよね。でもさ、有料のやつ難しくない？あれどうなってんだろう。メンバーによってさ違うじゃないですか。長い人は長いじゃん、有料のできる期間が。でもさ、最近出てきたメンバーはさ、もう終了が間近じゃないですか。そうなんだよね、難しいよね、どうなるか。メンバー次第、あとは結果を待つのみ。なるかもしれない。みんなに、あの、みんなは美味しいものをたくさん食べてください。バラちゃん、ファイト、ありがとう。ね、どうなってんだろうか。不公平がないよう計算するらしい。ほえそうなのか。うん、カッツーマルさん、パンダ、なんだっけ、パンダシャークみたいな、なんパンダドラゴン、パンダドルフィンみたいなやつ、ありがとうございます。なんだったっけ、パンダ、パンダマーメイド、パンダシャーク、パンダサメ、パンダイルカ、多分どれか入ってる、大外れかもしれない。どれか一個当たってると思う。カズーちゃん当たる。クロさん、シャボン玉、ありがとう。パンダパンナコッタ、同じこと言ってる。パンダなんとかです、この名前は。今日前髪がめっちゃ浮いてる。シャークパンダだって。シャークパンダ、ありがとう。私今日めっちゃ声枯れてんよね。昨日からね、あのマイカー公演の日から、あ、絶対これ声枯れるなと思って、で次の日お渡し会で
声また張っちゃったから、あこれ声枯れるなと思ったら案の定昨日から声枯れてきた。おずさん花束、たしさんシャボン玉ありがとう。めぐみ浮いてんの、眉毛見えるでしょ、ほら眉毛が。おみかんさんアイス、黒さんビーチボールありがとう。あめちゃん泡玉とミキャンのキャンディーがあるよ。ヨナは何を見上げてもらった、ミキャンのキャンディー。のど飴はねもう全部食べきっちゃった、龍角さんを全部食べきってしまった。この前の時、先月喉が弱すぎてね、すぐねやられちゃう。りょうへいさん、りょうありがとう。りょうへいのりょう。21時にアイス、お私も行ったよ昨日、美味しかった、モンブランにしたの。こんばんは。オードリー、ヘップバーンの方通信が安定しなくて途切れ途切れになっちゃう。あい、う、え、お、やっほー。クラさん花束ありがとう。21時にライス、1時間前にライス。私は今日は寿司食べたよ、寿司ずっと食べたかったの、本当に食べたくて、2ヶ月ぶりの寿司です。もう最高と思ってお母さんに寿司食べたって送ったら、毎日毎日贅沢してるねって言われてごめんなさいってなった。確かにって、お肉食べたりカフェ行ったり贅沢してるわ。でもさ、自炊するよりは安いからさ、回転寿司行った方が。寿司ね、今日は6皿、少なめ6皿とデザートで、なんかサーターアンダギーのアイスみたいなのあって、サーターアンダギーと生クリームとバニラアイスが乗ってるやつを食べちゃいました。そうだね、明日からもやし生活。いいえ、みんなからショールームでもらったネギトロがまだあります。ネギではないか、マグロなんだあれ、マグロのたたきです。マグロのたたきがあります。マグロのたたきをそろそろ食べようと思ってはいる。あとなんだっけ、ヒネポンみたいなやつみたいなやつもまだある、食べてない。あと今日までの卵が1個あるから、ゆで卵にしなきゃ。ゆで卵あれ作ってみたいんですよ。麻薬卵知ってますか、やみつき麻薬卵みたいなやつ、あれ作ってみたい。おみかんさんタコありがとう。麻婆春雨と餃子ワン、おいしそう。回転寿司行ったらまずカツオのたたき、ハマッチをまず頼む。今日はカツオのたたきでした。なんでかって言ったら、期間限定のとこに100円のマグロのたたきじゃないや、カツオのたたきがあって、これだ !1 ページ目だったからそれにしました。いっちゃんお断りです。かぼちゃコロッケ、おおいいね。キャベツの巣ごもり、なんだそれ、巣ごもり、すごい盛られてんの。君に決めた。おしゅし、美味しかった。もうずっと食べたくて食べたくて食べたくて、いろんなメンバーにお寿司食べたくないみたいな探りを入れてたんですよ。でもみんな確かにみたいな感じだったんよ。あ確かにねとか言って、いやでもラーメンかも、ラーメンの気分かもとか言われて、
あそうだよねじゃあラーメン行くとか言ってたんですけど、本当は私寿司が食べたくてずっとこの2ヶ月間で、この前帰省した時に、帰省したら大体お母さんがあのお寿司行きたがるんですよ、回転寿司に行けるかなと思ってたけどさ、あのおばあちゃんのご飯で過ごしたから行けなかったので、念願念願。なんかね、あの妹が、妹あんまり海鮮が、海鮮というか刺身とか寿司とかが得意じゃないというかね、あんまり乗り気じゃないんですよ。親戚の集まりとかでさ、オードブーみたいになって食べる時もあんまり、なんか醤油をつけるから結局醤油の味になるからみたいなことを言ってて、あんまり食べないらしく、だからねなかなか食べる機会がないらしくてね、私が帰ってきたら食べに行く人ができるみたいな感じらしい。栃木のスーさん、お断りです。お断り、こんばんは。だからあの寿司はあのな、長崎で PR 豚のツアーがあった時に、その時はね博多で HKT さんの出張公演に出演して、で長崎行って、長崎の凱旋公演の前の日の夜にお母さんが荷物を届けに行きたいって言ったから、あのホテルのねとこまで来てもらったんですよ。来てくれたんだけど、ちょっと回転寿司食べたいから一緒行こうやって言われて連れ出されてで回転寿司食べに行ったんよね。そんぐらいねなかなか食べる機会がないらしくて、変な感じじゃない？そうだからショールームもさ、回転寿司行った後に配信しなきゃ。わさび大丈夫？でもわさびつけるの忘れた、今日忘れてた。わさび好きですよ。あと今日はね初めてオクラメカブ納豆軍艦みたいなやつ、ネバネバのやつ食べた。いつも挑戦できない ね。岡竹丸行きたい。そうね、どこか行くときはちゃんとマネージャーさんに言います。だからその時もお母さんが来てくれたんですけど、回転寿司に行ってきますって言って行った。え、声枯れすぎじゃない？私大丈夫かな？やばいね、なんか声めっちゃ低い気がする。困った、困った、困ったよ。ママカリ、ママカリ大好き、美味しい。広島来て初めてねママカリの存在知った。めっちゃ食べてる。おき店、おきよ店、ネギトロ。あのイモーステレビのお寿司のやつ見ましたか？リコチがめちゃくちゃネギトロ食べまくってたやつ、最高だったな。お仕事で食べるお寿司またやりたいな。おみかんさん、回復薬ありがとう。イカオクラ納豆かも。イカオクラメカブ納豆軍艦だった気がする。あれです、カッパのマークです。今日はそうよ、自腹じゃないお寿司は最高ね、リンク面白かったよね。食べてなかった、海鮮苦手ちゃんだから。人のお金で食べる焼肉はうまいみたいな言うもんね。寿司だってそうだよ、パスタだって、パンだって、アイスだってそうなんだよ。わさび、わさび美味しいよ。わさびさ、あの辛くないやつあるやん、新鮮みたいな、削りたてみたいなやつ、それを今欲してる。あー食べたい。とろろ、とろろとなんかこうぐるぐるネバネバの混ぜて食べたいな。どっかないかな、大戸屋とかないかな。
ぐるぐるしたい。ママカリ焼肉おごりたい。おごってください。いつかね、焼肉焼肉焼肉。あ、わさびソフトクリーム食べてましたよね。え、辛そうと思った。ツンとしそう。でも食べてみたい。高額お寿司を食べた人は賢い。私だ。私はイモンステレビで高いお寿司ばっかりね食べてた。最悪。高いお寿司ばっかり食べて結局全然活躍できなかった。ちゃんと着替えも持参したのにさ、無理だった。肉肉肉肉。おっとや、ネバネバある？ネバネバ食べたっけな、パセ前食べた気がする。うっかりあんこさん、いいね、ありがとう。いいね。そうよ、取れ高ないのに取れ高がないのに高いお寿司ばっか食べる人になっちゃった。あはは、えへへ。そしたらなかなか呼ばれなくなっちゃった。うん、呼んでくださいよ。最近行ってないもんな。います、クロさん、ありがとう。そう、ももちゃんとなんか結構食べてる時目があったんですよ、その収録の時。ゆったりゆったり食べてるなと思って、ね、うん、ちょっと次頑張る。なんかあった時頑張ってみる。しかも私さ、デザートは含まれないのにランキングに、アイスとかいっぱい食べちゃったんだよね、デザートとか。次アイス企画があったら呼んでもらおうと思ってアイスの方で頑張ろうとしてしまった。ちょっとなんか変な方に走ってしまって、そしたら寿司の方が入んなくなっちゃって無理だったんですよ。悲しい。アイス企画してほしい。うん、取れ高貢献、大貢献だよ。いっぱい食べれるんだから。そう、スポーツ局もまたやりたい。スポーツ局は意外と私活躍したんですよ。でも上体起こしの時に、上体起こしのペアがさ、ランダムだったのね。そしたら私のとこに沖さんが来たんですよ。でその時、今だったらまださ喋れるけど、その時まださ全然 PR 舞台とかでも一緒じゃなかったし、なんか全然だったの関わりが。でめっちゃ緊張して、なんかさ、こうやってぜいぜい言いながらさ、こうやっておしめのとこにこうやって上体起こしするんですよ。無理じゃないですか。で無理だったの。そう、しかもポニーテールしてて、その時沖さんの顔にポニーテールバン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 当ててね。そう、だからリベンジしたい。 50m 走もさ、めっちゃ速かったのよ。めっちゃ速かったけど、ほのたんさんが速すぎてちょっと負けちゃったから、ほのたんさん卒業された後だからいけそうな気がします。頑張りたい、リベンジ。栃木のスーさん、ハートありがとう。そう、シャトルランは弱々だった。昔は強かったのに、過去の栄光。いや本当にね、シャトルランはあれはおかしかったんですよ。ルールがドゥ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 ーンって走らんといけんのに、もうみんな前のターンをさ早く走り終わったからってね、先にもうなんか野球のさ盗塁みたいな感じで先に走り出してて、そう、あれは正式なやつじゃなかったので、ちゃんとねルールのもとやってほしい。そうって言っても私は普通に体力が持たなくて
そうなんですよ、負け犬の遠吠え、その通り、過去の栄光を引きずる負け犬の遠吠え。研究生確かに身体能力高そう。本当や、ドッジボール、ドッジボールやりたい。誰が強いんだろう。ココアさん強そう、マイカは強いじゃん。ココアさん超強そうなんだけど、ドッジボール得意なのかな、気になる。オキさんは弱そう。オキさんうわーって逃げてそう。ソルハさん意外と強そう。あ、でもどうなんだろう、細いからなんかヒョロヒョロヒョロってボールいくんかな。森末ちゃんドッジボール経験者なの。あれですか、一列になってやるやつ。私もやったことある、クラスでさ、ドッジボールなんかそういうのあったんですよ、本気でやろうみたいになって一列になって、あ、違う、学童保育かな、あったんよ、ドッジボール大会があったの、学童保育だ、あったんですよ、ドッジボールの大会が。あの市内の学童保育あちこちからこう集めて 対決するやつがあって、あったの。私めっちゃ遅いよ、ダメよ、逃げる専門だから。そう、一列になったらいいらしい。はい、あ、ユナエナ強そう、マイカは絶対強いよ、ユナエナ、ユミリンさんもうまそうだもん、ココアさんもうまそうだもん、ノアピも、ノアピどうだろう、バイオリン少女だから突き指とかしないようにあんまりボール遊びとか、どうだろう、リコチ、リコチ楽しそうだな、どっちもりしたらうわーとか言って、やりたい、スタジオ、アイコ強そう、ミチュさん強そう、パンちゃん弱そうすぎるな。うわーわー、チャートリー、チャートリー、くるくる強そうよ、くるくる、誰かできそうな人いるかな、四国とかマイナーさんとかね。マイカーが一番強いから、ココアさん無双してそう。そうなんですよね、なんかボールもさ投げれないしキャッチもできないみたいな、逃げてばっかりみたいな子が意外と残るからね、ああいうのって。葵さんやば、確かに何でもできるから、葵さんね多分できないことないと思う、葵さん人類で一番何でもできると思ってる。あずみんはなんか当てられそうになったらあざといことしてお願いとか言って逃げそう、ね、あずみんだから。アンピ、かわいい、わーわーわーかわいい、絶対かわいいですよ、わーかわいい、やりたい、ユニット対抗ドッジボール大会。じゃあファンの方も、ファンの方でも入ったらあれか、応援係ね、みんな、なんかそういうのあったよね、あるよね、 AKB さんかなんかあったよね、そういう応援に行くやつ、スポーツの、みんな応援係ね、みんながプレイヤーになったらなんか推しメンだからとかで忖度をしそうだから、みんな応援係。急にガチってくる人がいても困るですね。こんばんは、あったよねそういうの。バラちゃん、バラありがとう。サンドバッグになりたいです。いやー、ヤバドM、
ヤバド M が現れた。パセリはどうする？見てなかったことにする。このコメントを見なかったことにする。ファンの方の投げ合いを見守るメンバー何の時間ってなるよね。でもファン同士で楽しそう。俺の方がなんとかちゃんの方が好きだみたいな。誰だよ、投げてほしい。バトル、わーわー、俺がティオだ、わーわー。プーさん水鉄砲ありがとう、わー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 。ね、ツーショット権利をかけたら本気出しそう。確かに確かに。仲間なの、みんなはライバルではない。僕は平和にしてて気づいたら勝ってるような人間です。素敵な人間じゃん。一番平和、一番平和だね。気づいたら勝ってるような。ドッジボールもうほぼ参加してないじゃないですか、それ。逃げてる、私も逃げる。パセリの罰ゲームかかってる。例えばバンジーとか、パセリがバンジー飛ぶっていうのがかかってたらやってくれんの、みんな。それはお願いしたい。シローさんシャボン玉ありがとう。スリーオンスリー、確かにね、楽しそう。バスケやりたいね。広島のラウンド1ってさ、どういうやつがあるの？バスケとかもあるの？広島の人何ができるの？ゲームセンターあるじゃん、 UFO キャッチャーある、ボウリングがある、あとは何があるんだ。スポーツしたい。ラウンド1、ラウンド1っていう、なんでかって言ったらね、まだ行ったことがないんです。だから略せるほど親しくなくて、なれなれしいかなと思ってラウンド1って呼んで。長崎あんのかな、ラウンド1。私のラウンド1の思い出は NNB さんの CM ぐらいです、今のところ。ジョナラゴさんハートありがとう。ビリヤード、おー、ビリヤードかっけー。しゅんさんハートありがとう。行ったことないから行ってみたい。スポーツしたい、スポーツ、球技。ダーツ、ダーツしたことない。あの STU の抽選会でしかない。ボウリング、カラオケ、ビリヤード、スポッチャ、ビリヤード、ビリヤードめちゃめちゃある。ピッチング、バッティング、ダーツ、バスケない？もしスポッチャにバスケも含まれてるのかな。ラウンド1バスケした。カラオケも、私カラオケ全然行ってないな。カラオケ、ダーツ面白い。あれはさ、何を競うやつなの？真ん中に当たったらいいんですか？フットサル、そういうの理想です。私フットサルとか、なんか仕事終わりにフットサルみたいな、なんか漫画でよくあるやつじゃん、それ。ドラマとかで夜とかにさ集まってやるんでしょ。わあ、青春じゃん。ドラマの世界だ。いいね。
スポーツして汗かきたい。踊るのもいいけど、あとね水泳したい。ダイエットの目的で痩せるらしい。ダーツは点が3倍になるところを狙う。真ん中じゃないのか、難しいね。ダーツあれならわかるよ。あのさ、なんだっけ、テレビであったじゃん、あれやってみたい。ドゥルンドゥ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 ポンみたいなやつ、わかりますか、言ってることわかる、この音楽わかる人いない。ドゥルンドゥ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 ポンみたいなやつ、あれやりたい。パズ手のなんかベタベタしたやつつけてポンってやるやつやりたい。あれしませんか、次のスペイベとかで。東京フレンドパーク、それで、それだ、それやりたい。パズ楽しそう。将来の夢それにしようかな、それやりたい。これなんていう競技なんだろう。そう、ひっつくやつ、壁にやりたい。あのトランポリンみたいなやつ、ピョンってやるやつやろうよみんなでやりたいよ、楽しそう。あとどんなやつがあったっけ、あと音楽のやつね、叩くやつ、ポンポンポンって。ああ。ウォールクラッシュ、ウォールクラッシュっていうの、へえ。フレントパークのダーツ、え、あれですか、なんか車当てるやつですか車当選するやつ、パジェロ、なんかちょっと親近感湧くね、パジェロって、パシェみたいで。パシェリ、やりたい、楽しそう、そういうイベントいいね。でもさ、きっとさ、あの今時の子たちは知らないわけじゃないですか、その番組自体を。何これみたいな、新鮮、懐かしいっていう思うメンバーと、新鮮な気持ちで見るメンバーといそう。悲しくなりそう、それ。光を止めるやつ、え、わかる、それ、わかるよ、楽しそう。え、全部やりたいです、全部やろうよ。やろうよ、そういうなんか懐かしのテレビ番組再現みたいなやつやりたい。最近 TikTok とかでさ、そういうのあるんですよ、懐かしの教育番組の歌みたいな流れてきたりするんですよ。だからもしかしたらそのうち東京フレンドパークの動画とか流れてくるかもしれない、ね、そうだよね。今はさ、今あれが復活してもあの頃のように面白いとは限らないじゃないですか。あの頃の良さがあるじゃんね、懐かしいっていうこの思い出の良さもあるけど、やりたい、トゥルッと走りたい。ストーチフレンドパークベルさん、レインボースター、ありがとうございます。初見、トマト、トマイト。あ、今日ラーメンの日だったけど、みんなラーメン食べたかな。何の車、なんか私さ、超ゴツゴツの車に細身の女性が乗ってるの見るの好きなんですよね。おしゃれな、わかる、言ってること。ああいうのすごいな、かっこいいなと思うけど、私は軽自動車ですらビビりながら運転しちゃうから向いてないかもしれない。今食べてる、今、今食べてない。うどん、うどんもいいね。
ラーメン気づいたら食べてた。もうラーメン主食じゃん。ラーメン私も食べてないわ今日ごめん。でっかい車に乗ってる綺麗なお姉さんになりたい。小柄な、なんか STU で言ったらサーヤンとかが大きい車運転したらギャップ萌えみたいな、そんな感じです。みなみさんとかひなさん、いやひなさんはなんだろうな、可愛いの乗っててほしい。ラパンとかそういうなんか軽自動車の可愛いのでわー言っててほしい。いやありちゃんさん確かにタイヤのさごっついやつ乗ってほしい。かっこよさそう。パセに似合いそうな車ありますか？私はあの自分の車はあれ普通の軽自動車なんですけど、普通車、普通車とかだったらどういうの、まあ、軽自動車でもいいけどどういうのが似合う。でも私軽トラ好きなんですよね。もうちっちゃい頃から軽トラで育ってきたからね、軽トラ落ち着く、落ち着いちゃうんだよね。セリカ、やっぱセリカですか。めっちゃ言われるの。中学校の時も職員室に入っていっただけで知らない先生とかに、え、セリカって名前なんですかって、車の名前だねとかめっちゃ言われてて、そうよく言われる。セリカ車ね、克服できるかな、乗れるのかな、まだちゃんと。ね、心配だな、乗れるのか。セリカ、セリカ乗ってた。かっけえの乗りたいね。でもさ車ってさ便利やけど、便利なんですけども、あの維持費とかガソリン代とかね、車検とか税金とか、あと駐車場代とか、そういうの考えたら大変やなって、ね、思うよね。本当に便利だけどね。難しい。そう、それがねちょっと恐ろしい。会社を作ったらいいの？私が向いてると思うの？全部ねやらかして終わると思う。あ、やばいやばい。運転するの？ビビってる。ビビりながら通勤してました。雇ってください。何ができますか？はい。何ができますか？どういうことができますか？はい。大型免許持ってるので雇ってください。すごい。大型バスに乗ってます。切符を順に渡してね。俺の車の助手席に乗ってればいい。かっけーかっけー。ハンドルにしがみつくタイプ？どういうこと？ギューって？こういうこと？どういうこと？ハンドルキャン？うちよちってこと？選択勝ち勢。
推しをめでることができます。部屋でゴロゴロできます。わー最高。おたかつができます。お掃除できます。はあ、みんななかなかいいですね。アイスを買いに行けますか。え、一番いいかもしれん、それ。おー、助手席でナビができる。私が運転ってこと。おんぶしてくれるの本当。大丈夫、結構私重さあるよ。馬車、私シンデレラになれるの。エクセル、おお、金あげます。逆に雇ってくれるんですか。横から言われたら切れるタイプですか。え、私お母さん、お母さんと妹しか乗っけたことない気がするんですよね、運転。だからね、お母さんはずっとなんとかしなさいみたいな言ってたから、免許取ったばっかりだったからね、次なんとかだよ、こうとかだよって言ったから、うわーって、そう言われたら逆に焦っちゃってうわーってなったけど、どうだろうね。運転、お母さんみたいに運転を長年やってる人に言われたらいいかもだけど、運転免許も持ってない人にいろいろ言われたらブチギレるかもしれん。うわーってね、もう激横かもしれん。こんばんは。だってさ、信用できるじゃん、お母さんとかってもう長年運転してるし、道も分かってるから。あ、そう、今行けたよとか、そう、信号のね、あの右折のところとかね、分かる。大きい交差点のあそこ嫌い、難しい。でも私は結構落ち着いてると思いますよ。口悪くなったりする人いますよね、運転中。ないと思う、大丈夫と思う。私のお母さん運転どうなんだろう、上手い下手が分からないんですよね。上手いんだと思う。そう、広島に来て、なんかそう、広島に来てね、あのタクシー、広島のタクシー早いみたいな情報を聞いて乗ったら確かに早いかもしれん。ピュン、まあ人によると思うけど、ピュンかもしれん。車庫入れできますか。超苦手です、めっちゃ苦手。だから夜遅くとかお仕事終わって帰るじゃん、お家に。で、駐車場に止める時とか毎回お母さん玄関から覗いてた。覗いてくれてて、で何回も切り返してできないから出てきてくれて、次右に回してみたいなめっちゃ言われてた時があったよ。あのね、私のその当時住んでたお家が、あの駐車場がね、すっごいあの普通じゃなかったんですよ。絶対みんな無理だと思う。私の家の駐車場さ、ブロック塀が横にあってね、あの郵便局の人とかそういう来局の人とか来た時絶対そこですって帰るぐらい超狭いんです。幅がギリギリみたいな、扉開けてもギリギリみたいな感じの超狭い。そう、しかも坂だったの、登る。だからバックして登らんといけないみたいな。で、道も入ってくる道もそんな広いわけじゃないから、住宅がいっぱいある中だから、で切り返すところもなくて、あんまり。そうなの。だからもうそれで恐怖になっちゃって苦手です。広いとこだったらうん、いけるけど、そう、難易度めっちゃ高いの。ちょっと見てほしい、私ん家の前住んでたとこの駐車場本当にやばくてさ。本当に見てほしい、絶対無理だって。だってブロック塀しょっちゅう擦れてたもん、私じゃなくて。私は擦ったことないけど、あのちっちゃい頃から子供の頃からみんな来る人擦って帰るなと思ったぐらいにみんな擦って帰るからさ、ね、
俺の家に似てる？嘘、同じ家だったかな、もしかして同じ家のこと言ってんのかな。え、絵にするの？描けるかな。え、絶対伝わらない。写真見せたいな、見バレしちゃうね。え、本当難しいから頑張ってみてほしい。思い出を残して帰ってってんの？人んちのブロック塀に。止めたくないでしょ。そう、怖いでしょ。だからもうあんまり運転得意じゃないって言ってる。怖いもん。そう、だから軽自動車にしたんですよ。車種は内緒、軽自動車。車庫入れチャレンジ企画。妹ね私この前さ、この前のこの前ぐらいに帰った時に妹がその例の駐車場で車庫入れしてると見たんですけど、うん？見てたんですけど、甘がみがひどい。見とったんやけど、スルスルスルシュルシュルシュル終わりり、普通に秒でスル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 終わりだったの。私が昔は切り返してあ違うみたいなしてたのに、妹シュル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 終わってたよ。ってなって悲しくなった。めっちゃうまいんですよ。そう、無理回してるわ。そうなの、びっくりよね。そっか、乗る頻度が高いからか。そうだよ、同じ車でそうか、慣れか、感覚かな。こっちに何回回してもああしてもひゅっ。え、私も慣れたい、早く慣れてみたいもんです。ぶつけても自分の車じゃないから、確かにそれもあると思う。え、みんなはどうやって止めるタイプですか？モニター、それとも窓、それともバックミラー、それともなんかこういうやつグーみたいなやつですか？私はミラーとミラーと見るけど、パッてモニター見たら斜めってるみたいな感じ。え、こういうのいるよね、こういう人いますよね。サイドミラー、うん確かに、うん、そうだよね。フル活用なの？すげー、窓から顔を出す。あ、そのタイプもあるか。感覚かな。かっけーかっけー、フィーリング。おー、私が嫌いなのは立体駐車場とかで止めるときに後ろで車が待ってる時とか、絶対無理だと思う。緊張しちゃうと思う。混んでくるじゃないですか、立体駐車場とか、なんかああいうデパートとかショッピングセンターとかのやつって、あ、一個空いてるみたいな感じで止めるじゃん。絶対ああいうのは厳しい、私の今の力じゃ。だからお母さんとか大尊敬です。焦っちゃう。坂道発進どうだろう。教習所でしかしたことないかもしれない、坂道発進。確かに両脇高級車だったらもう無理だ、絶対無理だ。練習あるのみか、じゃあ練習するかね。1回で止めたい、切り返しを少なくして止めたい。あ、縦列駐車ね、それも厳しいかも。私無理かもしれん。
あと福岡運転するのもちょっと厳しいかもしれん。福岡はバス多いからバスの後ろについてったらバス停の方に行っちゃうみたいな。難しいからね、車線も多いしね、難しそう。むずむずね。トラックとかすごいよね、運転する人。バスとか、え、長崎のバス見てほしいんですよ。あの超細い山道をバスが通ってくの、一方通行ぐらいの細いね道とかをバスが登ってくんですよ。すんごっ、超狭いのに。すごいよね、バス。エースト？私も乗ったことあるよ。あのね、私はオートマ限定だったんですけど、一緒に試験を受けた人、知らない人がなんか乗るじゃん、後ろとかに。高速教習の時にマニュアル車の人とペアだったんよ。オートマ一人いたんですよ、マニュアルの人が。でその人の後ろに乗って高速道路を登った時にめっちゃグダンってなってた。難しそうってなってた。あ、広島、確かにアウトレット行く時すごいよね、道。わかる。下りもすごいと。え、すごい。あとさ、高速道路とかさ、高速道路のさ、サービスエリアでバス止まるじゃないですか、修学旅行とか時。そういう時に急に乗る側の目線なんですけど、自分どれだっけってなりません？どのバスで来たっけってならん？わかる？あれ？みたいななる時ないですか？いろんなバスがいて。ならん？嘘や！なるよ！ STU 入ってからもロケとかで高速使う時とか、あれ？どれだっけ？みたいな、あるよ。そう、いっぱい止まってるから。うわ、偉いね、ナンバー覚えて。だって降りるときはもう降りることに集中してるからね、乗るときのことなんて考えてないんですよね。え、夜行バスでそれやって反対方向の駐車場行って終わりかけた。それ終わりかけ、終わりかけとかじゃなくてやばすぎ。反対方向に行くことはないですね。え、そりゃ大変。しかも夜行バスってことは暗いってことでしょ。絶対絶命じゃないですか。すごい。ほい。大変だ。サービスエリア。サービスエリアのアイス食べたいけどいつも時間ない。なんで？どうして？いつも気づいたらさ、もう休憩終わるじゃん。今日いっぱいパセリあのねしました、見ました。パセリあのね見ました。あれは一体何なのでしょうか。宣戦布告、あれは何、なんだ。めっちゃ面白い。降りるときにパンを巻きながら降りて目印にしよう。私のことヘンゼルとグレーテルと思ってる。明暗だね。鳩が来ないことを祈ろう。スズメとか。あと後ろをさ、食いしん坊の人間が歩いてたら終わるかも。私が落としたの全部食べていく人がいたら終わるかもしれん。最近パセリあのね提出が滞りがちです。あーあー、何してんの。広島交差いいね、ありがとう。じゃ次からそうするわ。
なんか撒き散らそう。アイスの棒、私がいっぱい持ってると思ってるの。アイスの棒、かわいいの共有。かわいい、かわいかったです。パサの書いてたノート見た？あのすごい狭そうにしてたでしょ、タワレコノート。窮屈にしてたでしょ、うーってかわいそうだったね。私の文字みんなも見てください、タワレコのノート、パサの文字あんなに1ページあるのにね、上の方で窮屈そうに書かれてるから探してみてください。お土産コーナーね、見たくなるよね、サービスエリア行ったら。おみかんさんありがとう。ご本人様のあのね、私パセリアのねしたらいいの、わかったわかったよ。ボードの裏ってどうやって見るの？あれ触っていいよ、触ってみるんよ。ひょっとって持って帰っちゃダメですよ、ピュッてしたら取れます。それか触るのちょっと怖いなって、いろんな人が触ってるしなって人はもうどうにか頑張ってあの脳内でなんか呪文とか唱えてもらって投資してもらって見るしかないかもね。ジロ君お断りです。外れない？そんなことある？あれはコツがあるんよ。そう、わかる。タワリコのボードはコツがいるんですよ。ちょっと前に倒してシュッみたいな線と取れない時がある。言いたいことわかる。でも3期生のやつはね簡単に取れるんですよ、下の方の段にあるやつ。そう、頑張って。そう、シュッシュッシュッみたいな。あ、そう、スタンドごと取り出したら超簡単。私もそれをねつい最近知ったんですよ。あ、このスタンド取れたんだみたいな、なった私もね結構苦戦してました最初。うーってなってたからわかります、気持ちが。としさんバラありがとう。うーってなるから気をつけて、壊さないでくださいね握力で真っ二つとか悲しいからやめたってね。思ったより取れなくて恥ずかしかった。え、でしょ？え、そうなんよ、最初苦戦するんよあれ。やっぱ慣れやな、運転もパネルも。神代さんレインボースターありがとう。写真撮るとき影になる。そうよね、確かに人影が自分の影が入っちゃう。いっぱい撮ってください。書き足しました昨日。こんばんは。今日はどんな一日だったかな、みんなはね。どんな一日だったの？私は映画見たよ。映画ね、え、なんか映画ね、私が今日見た映画が交換嘘日記っていうイコールラブを、なんかさすごかったの。もうモヤモヤが続くの、ずっともうモヤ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 、ずっと嘘ついたんよ。タイトルの通り嘘をついてるから、主人公が斉藤渚さんは主人公ではなくて、そのお友達クラスメートって感じなんですけど、主人公の子があのずっとね嘘をついてるっていう話なんですよね。そう、桜田ひよりさんのやつ。そう、ずーっと、この嘘いつバレるんだろうって思いながら見てた。見てみて、気になったら YouTube とかにあるかも、公式のあの予告動画みたいなやつ。交換嘘日記
です。ぜひ見てみてくだされ。映画館は大丈夫だった。今日は怖くなかったよ。今日は一人じゃなかったからね。怖くなかったですね。そうだよね、嘘をね、よくないけどね。でも私は今日見た映画でその主人公のお友達見習おうと思った。すごいねえ、びっくりするぐらいいい人間すぎる子がいて、やばかったの。おお、すごい、え、それも許しちゃうのってぐらい性格が良すぎて見習おうって思った。その嘘ついてるのがバレた時とかもなんか許すの、すぐに、そんなすぐに許しちゃうのってなるぐらいびっくりびっくり。泣けるシーンありました。涙が出そうになったシーンはあった。見てほしいな。まだ公開されたばっかりなんですよ。今月公開とかだから。今日は歩いてたら知り合いに会った。メンバーでしょ、知り合いかっこはね。心が広い人ってすごい。目覚まし占い11時だったけどいい一日だったよ。あら、11時だったのか。何でしたか、ラッキーアイテムは。なんて書いてあったの、気になる。サソリ座は何位だったの今日。キュンキュン、え、キュンキュンは、キュンキュン、ソラさんキュンキュンしてたわ、ずっと。なんか隣でずっとなんかあーって出してた、動いてて、なんかすごい手がなんかみたいになってて、あ、キュンキュンしてんやろうなと思いながら横目で見てた。キュンキュン、だからその嘘が題材だから、いつ嘘をちゃんと話すんだろうと思って見てました。そう、なんかもだえてて隣で。前髪短いあ、前髪短いねって。ねえねえ、私前髪短いですか、皆さん。前髪短いよね、眉毛出てるもん。こんばんは。マイペースな言動に気をつけて。わ、それは気をつけなきゃだね。占いとかじゃなくてもね、気をつけなきゃだ。前髪浮いてるんだよな。そう、昼配信で頑張って固めたの。へー、ちょうど良い。嘘だ、多分実物見たら浮いてるんだろうな。あ、今日眉毛綺麗かも。汗かいた割には浮いちゃった。大変大変、ピンピン、あ、ピン、なかった、なくなってた。楽しい嘘、なんだろう、嘘、最近ついた嘘なんだろうな、なんだろうね、なんかあるか。でもおでこ狭くて嫌だ。あ、浮いちゃった。確かにチーカーの言い方だった。浮いちゃった、泣いちゃったでしょ。分けた方がいい、後ろ。これね、これ買ったの今日さ。聞いて、さっきもね、配信始まって直後もね話したんですけど、歩いとったらヘアゴムがどっか飛んでって水で溶かされて、
あのビニール製のあるじゃん、黒のヘアゴム、あれがパーンってどっか行っちゃって、これマスクのこの耳の紐をちぎってヘアゴムにしたの。これをでずっとこれ結んでて、そう、今日のヘアゴムはマスクの紐でした。ほんと最悪、びっくりした。しかも映画の始まる15分前とかだったんですよ。だから映画館着いたら発見して、でチュロスを買いたい、チュロスドリンク買いたいってなったから、やばい買いに行く時間ないってなって、マスクの紐で応急処置して、その後このヘアクリップ買った。映画終わってから悔しい。やしちさんありがとう。そう、あ、今日チュロス食べたんです。私映画館でフード食べるのももう15年ぶりとかだったんですよ。チュロスとか初めてだった。当時私が映画館でフード食べるときはポップコーン主流って感じだったから、ね、びっくりした。チュロスがめっちゃサイズがでかくてびっくりしたの。こんな普通さ、そういうところのやつってさ、ちょっととかでもさ、まあ映画館だしね、映画館価格だよねなるけど、めっちゃ量ありやんと思うぐらい大きくて食べ応えがあった。美味しかった。チョコレート味にしました。わかる、 CM の時食べきっちゃったもん。私も飲み物はジンジャーエールにしました。お腹を膨らまそうと思ってね少しでもお腹膨らむかなと思ってジンジャーエールにしたんですよ。そしたら映画の超重要なシーンのシーンってしてる時に、あのお腹がグーグーなって、多分ジンジャーエールがこう入ってきて、こう胃が動いてお腹がグーグーなって恥ずかしかった。こんばんは。やめてほしいよね、映画館でお腹鳴るの、やばいってなるじゃん。めっちゃ焦った、やめて今だけはってなったけど、普通にお腹鳴っちゃってやだね。笑わないでくださいね。もしパセリと映画行っていいとこでお腹鳴っても耐えてほしい。絶対に笑ってはいけない映画館を開催してほしい。開催してください。私も知らないふりするから、自分じゃないですよって顔しながら見てるから気にしないでほしいお願い。私ね、今ね見たい映画があって、まだ公開されてないんですけど、あれミステリという勿れが広島が題材だから絶対見に行きたいと思ってます。絶対知ってる景色ばかりが出てくると思うから楽しみ。いつからだっけ、今日映画館の予告だったんですよ。え、今日映画館の予告でさ、ホラー映画が流れたの、超怖かったんだけど。ねえ、怖かった、めっちゃくちゃ。やめて、うわ思い出してしまった。今日怖いな、怖いな。どういう映画かな、なんかね、ホテルに女の子がポツンって廊下に立ってるやつ。あれは何の映画だったんだろう。席ついてすぐ始まったからね、それがタイトル何だったんだろう。こうやってしちゃったから分かんないよ、怖すぎて。うわっ、なんてやつだろう。なんだろうか、あれは主人公誰が登場人物かも覚えてない。お化けの女の子のことしか覚えてない。なんだあれは、
貞子ではなかった。え、そらさこんなこうやってた。え、なんかねメンディーさんかな、一瞬ねメンディーさんっぽい人いたからそうかもしれない。ミステリーという流れ、9月、あ、9月なのか、まだまだだ。そう、ホラーがね、予告で流れてね、ギャー背後にいますか、後ろ、女の子。これ、この子ですか。これ、リンコ。わかんない、タイトルは。こうしちゃったから。なんかその予告がホテルの廊下に女の子がポツンっているやつだったんですね。だから私はこれから夏はさフェスとかで東京とかさあちこちホテル泊まる機会あるじゃないですか。やばいって思ってその瞬間に待って絶対にホテル泊まるときまたギャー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 ショールームで騒ぐことになると思うんですけど構ってください。みんなの歌っていうの？え、もうめっちゃ怖くて、そうだったのか。タイトルをもう見れなかった。怖すぎ。あ、お化け屋敷無理だよ。お化け屋敷ね、あの中学校の修学旅行で行ってね、遊園地に。でトロッコに乗ってヘッドホンをするタイプのお化け屋敷行ったんですよ。怖すぎてヘッドホンしてなかった私。ちょっと浮かせて何も聞かずに目つぶって乗ってました。ほんと最悪。なんか遠くからヘッドホンから漏れる音しか聞こえてなくて、そんぐらい怖い。伝わらない。こうやって絶対無理。嫌です。ただでさえホテル怖いもん。泊まるとき絵が飾ってあるホテル怖い。絵がなんか草原とかならまだいいんですけど、人がいるタイプの絵は人が動いてる気がして怖くて苦手です。怖くなっちゃう。怖い。でも夏だからねそういう心霊系増えちゃうね。一服アイス、アイスで一服。トゥントゥントゥントゥ。ハリーポッター、え、この前さ楽屋でねパセリはなんとかっぽいみたいな言われたんですよ奥さんに。でも私ハリーポッター見たことがないからわからんくって、わからんかった。ハリーポッター見たことないのにさユニバ行ってハリーポッターのアトラクション乗ってるんですよ。見たいんだけどもういろいろ種類がありすぎてね、どれから見たらいいか分かんないって言ったらソラハさんが一緒見ようよって一緒見ようやって言われたけど、それから半年以上経ってるんですけど9月に言われたんですよ。10、11、12、1、2、3、4、5、6、7、10ヶ月も経ってるんですよね。まだ見てないハリーポッター。怖いですか？ハリーポッターって。ハリーポッター、魔法でもハマりそうだな。でも今ハマったらやばいよね。だいぶ置いてかれてるよね。しかもなんか今やってるよねハリーポッターのやつ。絵が動く。え、見た？それユニバのアトラクションの並んでる時に壁がそうだった。動いてた、喋ってた。こんばんは。マリオ、え、マリオの映画を見そびれちゃったんだよね。マリオの映画はキノピオが喋るらしくて
ね、あと何かが、何かのキャラがスネ夫の声って誰かが言ってた、メンバーがスネ夫の声だったよって。前編見ました。やっぱ見ようかな、見ようかな。ハリーポッター、鬼滅もね、鬼滅もさ全部追いたいと思ったらもう厳しいよね絶対に。サザエさんとかもう無理だね。超時間がないとき、超時間があるときじゃないとさすがに見切れない気がする。アンパンマンも厳しそう。アンパンマンなかなかね。プリキュアとかはさ長いけど、20周年だけど1年ごととかに変わったりするじゃないですか。だからこれって決めたらまだいけそうだけど大変そう。ガンダム？ガンダムも多い？エヴァンゲリオンも多いの？ほう、確かにドラ、おいしょ、あ確かにサザエさん、そうだね、続くわけじゃないもんね。あの話を復習しなきゃこの話わかんないがないからいいですね。初めて見ても理解できるようなシステム。こち亀、いやこち亀、こち亀読んでたよ私。学童保育でお母さんのお迎え来るまでずっとこち亀とコナンと読んでた、あさりちゃんとずっと学童にある本、しかも全部あるわけじゃないんですよ漫画、全巻じゃなくて誰かがいらなくなって寄付した漫画があるわけですね学童は。だからさ同じストーリーを何回も何十回も読み返さんといけんくて。こち亀、あさりちゃんの一番覚えてるストーリーはあのブリッコ、ブリッコはハマチみたいなやつで覚えた。ブリとハマチは同じってことをそのアサリちゃんの漫画で知りました。ブリッコだからニックネームハマチだよみたいなやつ。知識を得たよちゃんと漫画から。ジョジョ、あのさ呪術廻戦はどう？呪術廻戦どうなの？厳しい？まだいける？仮面ライダー、私の時の仮面ライダーは何だ？電王みたいなやつ？呪術廻戦いける？何見よう。なんかさユニバとかさそういうとこでコラボが始まるじゃないですか。パルコとかでさ作品、アニメ作品のあるじゃん、限定ショップとか、そういうのを見るとね、あ見とけばよかったなって思う時があるんですよ。なんか見たいんですよ。でも何が自分の好みか分かんないから見るしかないじゃないですか、難しくて。なんか見たいんですけど、パちゃんに辛い話がある。パちゃんに辛い話？何食わず嫌いしてんの？呪術廻戦、呪術廻戦の主人公がめっちゃ食わず嫌いしてパセリ残すとか、それは辛いかも私、悲しくなっちゃう。プリキュア、プリキュアはあれ、ハートキャッチプリキュアのエンディングが一番可愛いです。ハートキャッチ、ハートキャッチプリキュア踊れるぐらい大好き。
次ハロウィンのイベントがあったらそれ歌うって決めてるぐらい大好き。よろしくお願いします。ハートキャッチプリキュア。こんばんは。暗いとこ苦手だから映画無理。私もよ、私もだよ。暗いとこ苦手よ。ハートキャッチプリキュアさ、みんなでプリキュア。おじゃまじゃドレミはドッカーンが一番好きだよ。ドッカーン、これ多分ドッカーン違った、これドッカーンじゃなかった、もーっとだった。もーっとも好きだよ。もーっとおじゃまじゃドレミ、でもドッカーンが一番好きだよ。おじゃまじゃと一番好きな石はこれだよ。変身した姿よりこっちが好きだよ。かわいい。かわいいです。ハロウィン、ナージャ、ナージャのハンカチめっちゃ使ってたな。カードキャプターさくらは見てなかったんですよ。見とけばよかったと思うものの一つ。え、見ようかな。見たいな。あとさ、クリーミーマミみたいな、数年前にめっちゃグッズが出たじゃないですか、ね、多分世代じゃないけど、最近のアニメの方がいいのかな。メンバーとさ話ができるじゃん、その方が。セーラームーンは、セーラームーンはね見とったらしいよ。でも全然記憶になくて。でもグッズがあるの、実家にセーラームーンの北川景子さんのシールがあるよ。ってことは見てるじゃないですか。しかも大事にね、あの撮った後の自分の引き出しの中に。ってことはめっちゃ見てるじゃん。でも私オレンジのさセーラームーンが好きやって記憶があるんですよね。でもストーリーを全然覚えてないんですよ。私はねダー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 世代です。知ってますか、ダーダーダー。あのねすっごい設定なんですけど、男の子がお寺に住んどんよ。お寺の息子なんよ。でそこにある日突然あの両親が海外旅行に行くことになったみたいなやつ、よくなんか漫画とかであるような感じで、一緒に同棲することになるわけですよ。同棲生活が始まって、そこに宇宙から来た赤ちゃんが降ってくるの、空から。あと猫、猫と赤ちゃんが空から降ってきて、その赤ちゃんをお世話しなきゃいけないの、その同棲生活始まった男の子と一緒に、っていう話ね、すごいストーリー。そう、赤ちゃん、そう、ワンニャ、ワンニャって名前なの、その猫。え、ワンニャなの。ワンニャって犬か猫かわからん的なことですか。ワンニャだったか、確かにワンニャだった。ともっちさん、アイスありがとう。ワンニャ、キラリンレボリューション、キラリンレボリューションはこの前沖さんがショールームで説明したって言ってた。ああクルーンってなった。やばいよ、なんか急にね、多分このスマホを押さえてるやつが長押ししちゃって、何かを長押ししてしまっ
で緊急通報みたいなやつが出ちゃった。スマホのあるじゃん、あの電源を落とすか緊急通報かみたいなやつが出ちゃって、汗危ない、しませんよ、焦った。あるよね赤いやつ、バツみたいな。お騒がせしました。悠々白書いとこが見てた、ハンターハンターもベルズバブも見てた、いとこが。ケロロ軍曹私も見てたよ。タママが可愛いね。キラリンレボリューションはね、どういう話かって言ったら、あのえちょっと待って、その前にびっくりしたことがあって、今さヘアゴムね、このヘアゴムさ長さこんぐらいだったんですよ最初、なのに今見たらこんな伸びてるんだけど、えどういうこと。昨日までさこのヘアゴムここだったの、こういう普通のさよく売ってるヘアゴムだったの、なのに今見たらこんな伸びててさびっくりしてる。えどういうこと、暑さにやられたかな、こんな顔と同じぐらいのサイズになっちゃった。多分引っ張ってたのかな、喋りながら。はあこんなん結べないよ髪の毛、もうだってね伸びないもん、伸びなくなっちゃった、中に入ってるゴムの部分がなくなっちゃって、もう外側の紐にしかなってない。はあ、はあ、うん、ごめんなさい。付け替えよ。ここ可愛いから。付け替えますね。悲しい。うん、だ、なんだったっけ？あ、キラリンレボリューション。キラリンレボリューションの話は、女の子が、女の子が天井から落ちてくる話です超すっごい短くしたら、そうキラリちゃん主人公のね月島キラリちゃんが天井から落ちてきてアイドルになるよって話です。何も伝わらない。そう、あかっこいいなと思った男の子を追いかけて不法侵入をして、ですごい登るんよ、どっか登るんよ、そしたらパッって、そうこの前沖さんが言ったって言ってました配信で、不法侵入してそのついてった男の子がアイドルなんですよ、2人組の。そのライブ中に上から落ちてくんの、バーンって、キラリちゃんがで、アイドル目指しますっていう設定の話。難しい説明。ちょっ目がこんなにある。ダブル連続ブレーキさん、りょうありがとう、ハートもありがとう。そうだからみんなはもし STU メンバーとか見つけてもついてって登っちゃダメですよ、上に鼻垂れとかしてる時に落ちてきたら大変だから。鼻垂れのあのイントロのみんながこうやってさ STU 好きな人にしか伝わらない話かもしれないけど、鼻垂れのこういうみんながわかる、こう円になって真ん中で3人踊ってるやつ時に落ちてきたらもう大変だからさ、気をつけてください。ザイズハートさん、アイスありがとう、ね、気をつけて踊ってくれるのちゃんちゃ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 、背中で語ってくれるの、おあれですね、懐かしの牧体公園ね。こんばんは、ゲバントの2階から
なかなか厳しい。意外と高さありそう。ポジション譲ってください。どの、どこの、誰のとこがいいですか。どこ覚えてますか。魔法味、そろそろ終わらなきゃなと思いつつさ、なんだかんだ喋ってしまいました。また今日もやっちゃってます。今日も大変。喉が調子悪いとか言ってさ、なんだかんだ喋りまくってしまいました。こんばんは。きっとみんなはお風呂入ってこうよとか、いろいろおのおのの人間生活を送ってまだしてるやんって思ってると思う。パセのアイドルなんて呼ばないで。うわぁ、今やりたいな。あの時さ、人生最高に太ってたからさ、アイドルなんて呼ばないでしてた時、ちょっとリベンジしたい。僕体やりたい。またどうですか僕体。ずっと見てました。ありがとう、ありがとう。上映時間そうだよ、長め。 CM なしです。ここはね、 CM がないからスキップとかしなくていいからね。お風呂入って洗濯物畳みました。やばい、私だけ出遅れてるじゃん。今からお風呂なんだけど、頑張るね。どうするこれ、悲しい。こんなに伸びちゃって悲しいね。私ジュリエットがしたいよ。チャラチャラチャラ。なんかここできてる。これ何、赤くなってる。パちゃんの配信、心のサプリ、ほんと栄養素取れてる。鉄分、ビタミン、マグネシウム、カリウム。ああ、みんな偉いな、偉い偉い。生で初めて見たのが僕体でした。また見たい。それはやらなきゃ。朝には縮んでるかな。じゃあ放置しとこう。ここにかけとくね。かけた、ここ、かけました。ちょっと待って、お気に入りの衣装の方にする。これ伸びてるかな、思った。そんなことある？日本人形みたいなことある？怖っ、怖い。怖い話したからじゃない、もしかして配信で。やめて、やだな。怖い、終わろう。話しすぎてしまった。今日も最近またさ、治ってきてたんですよ、この喋りすぎてしまうやつ、症状。でもまた最近ね、今月入ってから、あの今月の頭に帰省しちゃって、帰省して、で夜できないかもだから昼しようみたいな精神になってしまってさ、そっからまた始まってしまったんですよ、この症状が。大変大変。ゆっくり寝てね、お互いゆっくり寝ようね。明日水曜日だもん、週の真ん中だし。そう、いっぱい喋っちゃうんだよね。みんな構ってくれて優しい。これからも構ってね。ね、永田しおりさん、マイメロディー撮ってた、めっちゃ可愛かった。でもさ、毎日いいねしすぎたらキモいかなと思って、できないんですよ。なんかね、他のアイドルさんのツイッター可愛いと思うけど、毎日いいね来たらどう思うんだろう、怖いかな、恐怖に震えてるかな、眠れないかもしれないとか思って、
心の中でいいねをしてたりブックマークしたりしてます、ね、だってね毎回10秒前とかの時に見れるんですよ。さすがに怖いじゃん10秒で反応したら。だから一旦寝かせてみるの、数時間後とかに見てみるよもう一回。でその時でもやっぱいいねしたいと思ったらいいねするけど、いやみんなはしてください、みんなはして、もっとして。へえ、もっと欲しいよ、いいね。こんばんは。じゃあいいねしよう。ココハちゃん、ココハちゃんからいいね来たらフォローしてるから通知が来ます。奥のココハさんがいいねしました、通知が来るけど、めっちゃ早いんですよ。1番とか2番なのいいねがめっちゃ早いの、さすがです。絶対通知取ってくれてるもん、ありがとうございます。こんばんは。でもそろそろ終わります、終わる、終わっちゃう。みんなのツイッターにもさ、いいねしたいけどダメだから心の中で押してます。美味しそう、楽しそう、羨ましい、今日もありがとう、今日もたくさん返信してる、わわって、いいねしたい気持ち。じゃあいっぱいいいねしよう、私もアイドルの。お疲れ様でした皆さんも、明日も頑張りましょう。壇上読んだら終わろう。ありがとう。では行きます。13位カメさん、12位福ちゃん、11位ジロくん、10位栃木のスーさん、9位おみかんさん、8位トシさん、7位陣内さん、6位ジュノラゴさん、5位、あれ変わった？変わってないね。7位ジュノラゴさん、6位ジロくん、5位いっちゃん、4位わわうさん、3位プーさん、2位あっちゃさん、1位おずさん、ありがとうございます。ありがとう。じゃあまたね、バイバーイ、おやすみ。